え、これ、あ、こんにちは。こんにちは。あ、こんにちは。あ、ありがとう。こんにちは。あ、すごい。すごい。やっほー、皆さん。キュート、ありがとうございます。え、すごい、なんか初めてやから。初めてだから。隣にみこちゃんがいます。どうインスタライブ初やっほーもっこやっほー。え、これ漏れてる。え、なんでこれ漏れてなくない？え、だってそっちの方が明るいよ。あ、なんか本当に、うん、こんにちは。ちょっと光を光欲しい。光ちょっとここ置いとこっか。あ、でもいい感じ。ちょっとじゃあ2人のここに置いとこ。あ、倒れちゃった。え、こんにちは皆さん。すごいいっぱいいっぱい、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。初めてのね、インスタライブ、うん、もこもこ、あ、嬉しい、コメント嬉しい、コメントいっぱいありがとうございます。グッド、あ、嬉しい。キュンキュン、あ、ありがとうございます。みんなのコメントでもちゃんと見てる。あ、すごい、あの初めてのインスタライブだから、うん、めっちゃ英語とか海外のいっぱいいて嬉しいです。やった。今日はね、告知があるんですよ。そうなんです、ね、今日は告知があります。はい、あ、嬉しい、こんにちは。これなんかさ、これってさ、これちょっとやり方がまだちょっと確実じゃない、ね、あ、すごい、なんか出た。嘘。あん、変な声が出ちゃった。皆さんこんにちは。え、これ何、それどうやってやった？なんかね、うん、あ、ないかも。え、嘘、これ、うん、あ、違う、うん、え、これ何、ないんかも。ないのか、面白そう。え、これってどうなってる今？あ、あ、こうか。こうだ。できた、ヤッホー。え、これどうやって、え、これモコのだけ違うのかな。ないんじゃない、多分。そうなんだ。で、ちょっと後で。で、今日はさ、告知が、今日からスタートするものが、そう、あります。あ、これかな、コメント。うん。はい、ある。あ、ここに今日からちょっと告知するものがある。じゃあみこちゃんこっち、うん、こっち二人とも、そう、ちょっとね、あ、ここクリックすればなんか皆さんに伝えたいことがあります。そう、うん、コメント、ミーポップコーン、うん、あ、ありがとう、嬉しい。マスカットでも合う、うん、ありがとうございます。いい、皆さんに与えていきたい。すごい、ありがとうございます。あ、イタリアの方もいる、こんにちは。もこもこかわいい、ありがとう。あ、みっこちゃんもいる、やっほー、嬉しい。え、じゃあちょっと今からちょっと発表したいと思います。なんとですね、この間アメンバー、ねね、ハニーポップコーンの新プロジェクト発表会をね、そうなんです、生放送で3人でして、今日から、そう、今日から、あ、じゃあちょっと2人で近くに置いちゃおうか。あ、こっち映り、いや、こっち、なんと、うん、今日からね、新プロジェクト、ハニーポップコーンの新プロジェクトが始まります。始まります。そのそれでアベマフレッシュのチャンネルで、はい、うん、やってるんですけど、うん、こんにちは。えっとね、これね、見て。ハニーポップコーン新プロジェクト。そうなんですよ、新プロジェクトが始まるんですよ。あ、香港のファンの方もありがとうございます。うん。あ、今日、そうだ、ちょっと、え、変、挟んでもいい、うん、今日イベントがあるので来てください、うん、秋葉原で。
寝れない。なんかね、別にちょっと待ってね。あ、ここからだと分かりやすい。ミニポップコーン新プロジェクト嬉しい。ちょっとどっちのコメントも見てる。韓国でマキシムコリアが昨日発売して、発売されました。マキシムマキシムさんに私たちが載ってます。そうです、はい、雑誌、そうなんですけど、ぜひチェックしてほしい。ハニーポップコーン3人載ってるんで、ぜひチェックお願いします。これはね、でプロジェクトなんですけど、ハニーポップコーンセカンドミニアルバムを出します。出します、セカンドミニアルバム。いやで、そのセカンドミニアルバムのショーケースを韓国で開催したい。あ、本当にありがとう。開催したい。で、その、韓国で開催したライブに日本の方を招待ぜひしたい、したいんです、っていう、プロジェクトなんですけど、はい、でもそれには皆さんの力が必要なんです。私たちがアベマフレッシュさんで番組をやってるんですけど、その番組 あの皆さんがポイントをくれたら、なんかあのそれがだんだん積み重な、なんかなんて言うんだろう、いろいろな得点っていうのかな、ポイントに応じて、500ポイント以上だと私たちのお礼の動画が見れたりとか、1万ポイント以上だと韓国のライブに招待したりとか、あとなんだろう、あ、これだっけ、 にはその公開収録に参加できたりとか、そう、参加できたり、チェキとかメンバーと一緒にチェキとか、ね、ツーショット撮れたりするんですけど、ツイッターとかで、そのプロジェクトの URL を貼ってるので、はい、で一番すごいのが一時百千万、20万ポイント以上いくと、はい、なんと、ね、韓国のショーケースに招待、するさします。で、はい、あと特等席でそのライブを見れたりとか、そうだ、あとショーケースの前日にメンバーと一緒にシークレットパーティー、一緒になんかゲームしたりご飯食べたり、はい、交流を深めるコンテンツが多数です、たくさんありますっていうプロジェクトなんですけど、はい、このプロジェクトがいよいよね、今日の19時から、そうなんです、今日の19時からスタートなんです、スタートするのでね、緊張、緊張します。なんか皆さんがどういうね、なんか感じなのか気になる緊張。19時から、なので皆さんいっぱいいっぱい見てほしい、いっぱいなんか協力してくれたら嬉しいっていうかね、お願いします、お願いします。韓国でライブしたいね、この間ね、初めてできたんですけど、もう一回ね、セカンドももっとたくさんの方に見てもらいたい、見てもらいたいなと思って、って感じです。コメント、コメント嬉しい。これをこのね、ちょっと同じく待って、あ、持つの下手なんだあ、これだとちょっと光りすぎちゃう確かに、やっほー。今日は暑いので皆さん気をつけてね。ね、もこちゃんのコメントめっちゃ、あー嬉しい、ありがとう、ね、アルバムは2019年にすると聞いたんです。あ、そうだよね、セカンドアルバムは2019、1月予定です、ちょっと1月予定。あと、なんだろう、あとあれがあるよね、オーディション。そうなんです、2人メンバーが増えるので、はい、そのオーディションも開催します。どういう子が入ってきてほしいかな、ね、って思うよね。ドキドキ、どんな子やろ、ね、予想はなんか私たちにいないようなボーイッシュめな子が入ってきそうな気がする、ショートカットの子とか、うん、なんです。皆さんはどういう
人が入ってきてほしいとかありますか？うん、新しいメンバーが入ってきても私のことを忘れないでください。うん、何言ってるの？すごいハートいっぱい。すごい嬉しい。初めてのインスタライブだからちょっと緊張する。ね、さっき手震えてたもん。震えてた。めっちゃ喋れそう。そう。皆さんヤッホー。喋る。ちょっと いろんなところに登場しよう。いや。ちょっとこっちにも。向こうだよ。向こうだよ。すごいいっぱいコメントすごいありがとうございます。待ってこれであった、その私たちからの告知だったんですけど、はい、これや、そうこれです。ツイッターとか貼ってるんで、はい、これで、ちなみにこれ友達に私この写真写りめっちゃブスって言われました。めっちゃブスじゃんって言われて、うん、友達に。でもなんか私あのそんなことないよって悲しかった。それ悲しい。そう、すごいコメントありがとうございます。コメントありがとうございます。また、うん、ね、あ、ありがとうございます。そうだ、ファン感謝祭がこの間あったから、うんうん、この嬉しい、ちょっとこうまったりしてる。前髪伸びました、ね、また伸びちゃった。あ、イタリアから、ありがとうございます。ありがとう、嬉しい。またインスタライブします、うん、新しいメンバーが入っても決して、あ、忘れないでください。じゃあまたこれからイベントがあるので、うん、あのまたインスタライブをちょこちょこね、もしかしたらみこもこの時もあるので、ね、うん、よろしくお願いします。セルビアモンテネグロから、すごい。ありがとうございます。ありがとう、みんな、また見てください。じゃあちょっと今日は終わっちゃうんですけど、また見てね、応援してください。頑張ります。頑張ります。じゃあちょっと切っちゃうけど、またします。じゃあね、バイバイ、ありがとう、じゃあね、切ります。ありがとう。じゃあねー。